はい、エアコンのガスチャージ終わりました。ちょっとピント合わないな。プロボックス本来360g が必要なんですけれども、オイルも加味して350にセットしました。で、350g で、入ってた量は 185g、足りなかった量が 165g、ほぼ半分ぐらいでしたかね。で、エアコンのオイルも交換しました。これでだいぶ火入れようになると思いますね。